今回は三国志14パワー、きっと実況していくんだぜ。前回は華北の平定が終わったところまで。そして、このシリーズも残すところあと2話となったんだぜ。ちょうどよく3都市ずつ残ってるからな。総比分もかなり小さくなってしまったしな。気づけば武将も44人しかいない。随分と減ってしまったものだな。まあ、主に内が処断しまくったのが原因だけど。官に忠誠を誓ってないのが悪いだけだしな。言いがかり的な感じの人もいたような気はするけど。そこあたりも定められたのに従った感じだからな。納得がいかなかった人も多数いたけど仕方ない。何かしらが官に忠誠がないと感じられてしまったんだろうな。悲しいけどそういうことなんだろうな。前回は孫官軍だったけど。今回は総比軍が無謀な攻撃に出たか。結構な数を集めた感は出してるけど。受春の情兵より少ない気がするな。孫官軍もそうだけどなんで無謀な攻撃をするのか。好機だと思ったんだろうな。それと攻めればどっちにせよ負けるとか思ってたかもだしな。生き残るために攻勢に出たということか。そういう攻勢は理解できなくはないが、大概が指揮を早めるだけなんだよな。勝てるなら無謀な攻撃をする必要はないわけだし。そこまで追い詰められる前に何かしないとといったところだな。こもっていて勝てるわけではないから。迎撃する人は今受信に移動中。完結の投票に成功。正直応援持ちが欲しかったな。創設は三姉妹の中で一人だけ持ってないから。応援する必要はなかったんだろうな。北から帰宅。帰宅という街道してきたんだけどな。後ろを進む徐行までやりたいけど。攻撃し始めたら逃げそうな気がするな。受信に迫る長領を迎撃するのは、上皮親子なんだぜ。残りは皇族王図。領雷ですか。捕まえた。領雷が行くか。そういう時期に来たということ。おじいちゃんは一人じゃなかった。毎回一人だからな。宮中の統率も100になったし、ここで総比が行く。総営は処断してた気がするが。次は誰？まさかの送信。一族は結構処理した気がするからな。この送信即位に反発した人たちが下野したようで。来るのは官庁後じゃない奴らばから全無視なんだぜ。追撃戦だけど、女性は来る前に引いたか。中央譲りの武芸、見せてくれ。親子連携で強行撃破。あとは徐行だけだが。あれ？孔明の助言が外れた。忠誠あげられたのかも。それはあるかもな。どんどん引き抜いていく。代替わりの混乱を活用せねばな。代替わりするとめちゃくちゃ投票しやすい気がする。忠誠が下がるからな。ここで長領の命運は尽きてしまった。こういう時代は漏れなくこうなる気がするな。徐行追撃は成功するのか。足の速さが互角な気がするな。三人兵の投票にも成功。代替わり様々だな。孫官軍が攻めてきてる。相変わらず飽きもせずに二部隊でな。君主自ら出てきてるじゃん。死に場所を求めているのか。歴代みんな処断されてるからな。また大捜索が行われてるけど。あれだけか。お宝も尽きたでしょ。何個も出てきても邪魔くさいしな。ほどこんが主力な総進軍。もう戦える武将はそんなに残ってないかもな。徐行とかがいるじゃないか。強い武将を出さないと損害が増えるばかりだからな。なんだかんだでほどこんだけか。前端が出てきたけど。馬長が狙われたか。そんな気配はないかも。普通に紅葉に援軍か。孫官軍は撤退したか。孫官は逃げ足が速いようだな。頑張ったほどこんは。遠距離で仕留めた。頑張ったがうちの敵ではなかったな。あとは行為を狭めつつ攻撃準備を。てか、前端がそのまま来る。甲虫が狙われたら少し厄介だな。狙いは甲虫だ。上皮が虚突する。もうぐちゃぐちゃじゃないか。こうなったら突撃するしかない。徐行と長方が迎撃してきた。長方まで虚突したじゃないか。
徐行は撃破したけど、徐行はやばいな。ここで徐行が仕掛けていった。これはどうなんだ。微妙。どちらが勝ってもおかしくないな。超比嘉子徐行、いざ参る。近代軍徐行優勢かも。嫌な設定だな。当然打ち合っていき、初手からかまされた。初手からやられると逆転が難しいんだよな。これが武力加算の結果。ボロ負けもいいところじゃないか。さらに捕まりやがった。これは攻略失敗か。このまま行くと徐行に全滅させられそうだけど、張飛がやられた。なんとか徐行を処理すれば攻略の可能性が出てくるが、光中もやられた。でも、徐行撃破。これで見えてきたか。まだ厳しいか。歩を占領しに来た脅威が参戦して、馬頭も歩を占領し次第参戦するんだぜ。全体撃破。これで邪魔者はいなくなったが、厳しい状況なのは変わらず。馬頭参戦前に片付けたかったけど、厳しいか。今は決め手を欠く状況だからな。馬頭参戦。第2形態、ここからどんどんいけるはず。残り4戦、頑張ってくれ。王政も頑張ってる。久しぶりの実戦だろうからな。話してる間にいろいろ起きて、攻略攻略。なんとかなったな。ちょっと兵を失いすぎた気もするけど、今は兵数は問題にしなくていいくらいいるからな。じゃあ、立て直すもすぐか。そういうことだな。この中で、観光くらいか。他は違うな。じゃあ、みんなさようなら。無念だ。観光は忠誠が下がり次第だな。次は可否かな。馬頭が、このタイミングとは、名品あげておくんだった。だが、天寿を全うしたならきちんと見送ってやらねばな。劉備に関羽はダメだったわけだから。次の攻勢は、勝敗から。高陵からは趙雲と関平が負の占領部隊として出陣したんだぜ。負ける可能性は皆無だな。それに高陵防衛戦に援軍を出したせいで城兵は減り、さらに受信攻略部隊を出してさらに減らしたか。攻略できるはずがないのにな。あの程度じゃな。順調に負の占領中。北海から援軍か。北海も兵が不足してそうな予感がするな。死者がお待ちです。前回まで兵を出すから、そこあたり空気を読んで見捨てることも覚えなきゃなんだぜ。それができたら苦労しないだろし。だから、もう攻城戦を開始するんだぜ。格外に邪魔される前に落としてやる。また甲虫おじいちゃんが絡まれてるけど、おじいちゃんは好かれてるな。間違いなく三回地だな。そして、また行く人が、どんどんと行ってしまうな。戻ってきてるのは無視して、関平も趙雲も可否攻めに参加するんだぜ。第二形態、投石馬食が仕事する。序書はまだたどり着けてないからな。しっかり確認忘れてるかも。駅州で出てきたから、どうかだな。後期武将は信用ならぬ。最終形態、ダブル投石だからもう終わるはず。孔明の出番がなかったな。久しぶりに仕事しなかったか。可否攻略。艦長チェックしなかったけどもう必要ないでしょう。残っているのは大体把握してるからな。そうそう、娘シリーズと美術兄弟か。まだ生きてたのか。慶州に行かなかったから奮死することもなかったのかも。そして、この二人の間違い探しレベルの列伝。もう少し内容をだな。小説にはきちんと中身があるんだけど、二人とも検定に嫁いだとしか記録がないんだろうな。もう必要ないのだよ。戦法登用したからな。
残りの北海を攻める前に残敵総統を格安でした。捕獲ならずか。次で確実に捕まえるから。てか北海に5000しかいないんですけど。限界まで出しすぎだろ。これは工場兵器はいらないか。無駄に時間がかかるだけだな。平原の収葬儀兄弟を動員して一気に叩き落とすか。何事もなく北海を包囲中。攻撃開始の合図を待つのみだが、その前にいつものをやらねば。最後だからきちんと確認しないとだな。心得た。全然変わらず、OK を忘れないようにしないとな。再演は20日。そこあたりは忘れないと思うから。確認が終わったから攻撃開始。残ったのは19人か。昔は100人というか中海支配下のいる勢力だったのに。少しやりすぎた感はあるが忠誠がない奴はダメだからな。勘に自信あるものはいらぬ。第二形態、デカ、中規模。おいおい、なんでだよ。係争地だったっけ。少なくとも落ち葉ここ辺りに来てから一度も戦場になってないはずだが。最終形態、これは兵が溢れてしまう。止まりたいが。今さら止まらぬ。だよな。北海攻略して送信軍は滅亡。栄枯盛衰とはまさにこのこと。栄えたタイミングが遅すぎたけど、これはありがたいけどもうって感じ。10年前くらいに欲しかったな。捕虜は18人。一人いないな。大将武将じゃなきゃいいけど。娘シリーズもいるな。そう一族を切りまくったから登用できるかは謎だけど。そうか、創設を使えばいいのか。孔明の助言次第な気もするけど。助言に従って登用できるか判断だな。これで葬儀の不忠な連中は処理完了。というわけで、葬儀を滅ぼして残すは孫好みというところで今回はここまで。ご視聴ありがとうなんだぜ。